We're back, everybody, with more Yakuza Zero. Eat the pavement. Oh shit. Hey, goons. I want to do something with the rail. But I guess I'm not going to be able to. Not really sure what I use these for, but I'm getting them. Gift box. Where would the best place to get something like that be? Maybe this convenience store? Hello, Miho. Where am I supposed to find it at? Let's see. Store. Okay. Is this M Store? Probably not. All right, all the way far north. Okay, you goons don't want none of this. Okay. Smart goons. Smart goons.
Yeah, I just Googled where to buy the gift box. I wasn't gonna track down every single store. Get some of that. I got an okay amount of items. Plenty to heal with. Plenty to heal with for anything I might need to deal with. Plus, I have the Sakura store, or the Sunburst Katana. So. I think in terms of what I need, I got what I need. I want to be a beast. I want to be a beast! Oh, I can't go any further to grab it? Oh, trash can cure you. Anyway. I got what was needed. Ah, shit. He's gonna shake my shit down, bro. I don't have the wallet of helpfulness. Bugger. Hey, you! Damn it, not the guy I wanted to see. Glad you're here. I need cash to make my dreams come true. I told you, I'm not giving you any money, but go ahead and try and take it by force if you're able. Good to see we're on the same page. That was my plan. He is ungrabbable. Forever ungrabbable. Come on, fight me. Oh, the kick. Yeah.
Hype me. I got him. I took a kick to the fucking ribs, but I got him. How's that? Now maybe you'll think twice about trying to shake me down for money. It was a good fight. I knew the path to becoming the strongest living creature wouldn't be a walk in the park. Don't tell me you're serious about that strongest creature thing. Heh, I lost this time, but I'm not giving up. You'll see me again, stronger than before. You'd better get some cash ready for next time. There's some crazy ideas he got in his head, but he's damn strong. Can't let my guard down next time. Not quite how I wanted to take Shakedown, but we got it. Yo, Kiryu-kun. Chanto Kashiyori wa katte kita ka? Ah. Kore de ii ndaro? Yoshi, sasuga ni kore kurai wa yatte kurenakya na. De, koko ga mondai no sugita biru da. ここに専用屋が居座っているってわけか。ああ、それじゃ行くぞ。ああ、お手並み拝見と行こうか。I got an okay amount of healing items. まあ見てな。I also just gotta get good. この部屋らしいな。すみません。辻さんいます？山野井さんの代理で参りました。立花不動産のもんですがね。立花不動産？あとこれ、つまらないものですけど。おい、勝手に何すんだ。Please play a video game.Yeah, Sega Genesis. Ah, きったねえな。あなた、こんなにゴミだらけじゃ立ち抜くの大変じゃないですか？立ち抜く？なんだよそれ。俺は立ち抜く気なんかねえぞ。そうは言ってもね。このビルはもう山野井さんが新しいオーナーになったわけだから。それをあんたがいつまでも立ち退いてくれないって困ってんですよ。民法395条。はい。あんたも不動産屋なら勉強しな。たとえ抵当権が設定された不動産でも、短期賃貸借の場合、抵当権者に対抗することができる。要するに俺は法律に守られてここにいるんだ。なら。Sure, but are you a renter if you don't pay rent? 固いこと言わないでくださいよ。立ち退いてくれるなら、引っ越し費用はこっちで持ちます。ここの物件と同程度のとこをうちでご紹介しますよ。あのな、俺はここが気に入ってんだよ。そうやって何でも金で解決しようってのは感心しないね。立ち退き料目当ての専用屋がよく言うな。なんだよ、戦友やって。てめえ、言いがかりつける気か？ねえ、辻さん。茶番はよしませんか？新しいオーナーさんとしては、さっさとこんなボロビル転売して一儲けしたいわけです。そんなもん、そっちの都合だろ。お前ら下っ端じゃ話になんねえ。そのオーナー連れてこいや。あ？だったらそっちもさっさとバックにいるヤクザ出したらどうです？ヤクザ？何の話かわからねえな。だからそんな猿芝居はいらねえってんだよ。
部屋に座るだけが脳のチンピラが、でけえ口叩くな。なんだと？あんたごときにオーナーは出てこねえよ。バックのヤクザに伝えとけ。お前らの交渉相手はこの立花不動産だってな。あんま調子に乗んなよ、不動産屋風情が。それじゃ要件は伝えましたよ、辻さん。ま、最初はこんなところだろうな。ずいぶん荒っぽい交渉だったじゃねえか。ビジネスマナーってのはどこに忘れてきたんだ。仕事ってのは使い分けが大事なんだよ。大体あの辻って専友屋はうちの交渉相手じゃねえ。まずは本物の交渉相手を引きずり出さねえとな。本物の交渉相手、バックにいるヤクザか。結局向こうも金が目当てなんだからよ。お互いぶっちゃけたら、あとはさっさと話進めようってことになる。なんだこいつら。鈍いね、キリュウ君。本物の交渉相手だろ。早速反応があったってことだ。おたくらが立花不動産って人たち、山の井さんの代理だって聞いたけど、あんたは？おたくらの味方ですよ。杉田ビルの専用屋に困ってるんでしょう。ええ、まあね。それうちが話しつけてあげるよ。そしたら彼すぐに立ち退いてくれるから。なるほど。その仲介料としてうちはあんたらにいくら払えばいいんです？話が早いね。さすがカムロ町の不動産屋だ。そうだな、700万ってところが。あのビル転売したら奥は儲けが出るでしょう。700なんて良心的だと思わない？ほんの少し部屋に居座っただけで700万。あんたら楽して儲けすぎでしょう。楽して儲けてんのはお互い様だろう。今時の不動産屋は濡れ手で泡だ。だからってあんたらに払う金はないよ。ただそれでもあんたらには専用屋に口聞いてもらう。へえ、どうやって？もちろん力ずくでだよね、キリュウ君。小田、あんた、鼻からこういう筋書きだったのか。まあね。でも、新入社員の初仕事にしちゃ相手の数が多すぎたか。いや、そうでもねえさ。チッ、素人。余計な手間かけさせやがる。この手間賃も仲介料に。Yeah, we're not paying anything. その手間賃ってのはいくらだ？300万。合わせて1000万だ！I got this, bro. Anyway, what's this about 10 mil what now? Looks like we got a 100% discount here. Damn it. Come on,
でしてタダで済むと思うな。その面覚えたからよ。お前らどこの組のもんだ。登場会太平一家だ。太平一家、あいつの組か。堂島組若頭補佐阿波野弘樹。うちを敵に回したこと後悔しても遅いからな。首を洗って待ってやがれ。河村町には星の数ほどヤクザの組があるのによ。夜によって堂島組の下っ端だったわけか。まずいとこにぶつかっちまったな。もっとも俺らが殻の一粒を追ってりゃいずれ勝ち合う相手だ。いい挨拶代わりになったんじゃないの。戦友やら辻さんよ。あ、はい。まだそのビルに居座るつもりなら、さっきの話の続きするかい？いや、その。あんたの後ろ盾は見ての通りだよ、辻さん。それでもまだ、一人で頑張る気。いえ、めっそうもない。あ、そう。それじゃ今夜中にあの部屋出てってね。明日の朝までいたらこの桐生君が何してかすかは。 I'm the beef real estate agent。 今夜中に立ち退かせていただきます。すいませんでした。I'm the beef estate agent。 これがあんたの仕事のやり方ってわけか。俺のじゃない。全部立花社長から教わったやり方だよ。ま、最初の仕事にしては上出来か。どう、極道やるよりよっぽど楽しかったろう。片木の人間からも感謝されるしな。俺が極道になったのは仕事を楽しむためじゃねえさ。お前もしかして殻の一つを手に入れたら極道に戻る気か。 Yeah, that's the plan。 そんな先のこと考えてねえよ。そっか。それよりこの後はどうする。 Now we drink。 ああ、問題の戦友屋は追い出した。お前は山野井のじいさんに報告頼む。それが済んだら天下一通りのセレナって店に来てくれ。ここのすぐ近くだ。セレナ、何の店だ。ただの小さなクラブだよ。安心しな、今度は仕事じゃない。ささやかながら今日の打ち上げと行こうじゃないの。俺のおごりだ。案外気前がいいんだな。まあね。その代わり山野井さんへの報告はお前一人で頼むわ。あのじいさん、マイボールでボーリングするのが日課でね。マッハボールに行けば会えるはずだ。マッハボールか。わかった。それじゃ、また後でな。Dude, I'm a pretty good bowler.I like to bowling. Yeah, I'm always at Mach Bowl, just up ahead. Yeah, それにしても頑固ですね、山野井のジジイは。自分の物件なんてもうほとんど残ってない状態なのに、あれだけ圧力かけられてもまだ抗うとは。まったくだ。
しかし今回は体にみっちり教え込んでやったからな。いい加減次は落ちるだろう。山の井さえいなくなればあのエリア一帯は娯楽王とまで呼ばれている設楽さんのものになったも同然ですからね。まあそうなるな。これでファイブビリオニアの他の連中にもでかい顔ができるってもんよ。Leisure King? Five billionaires? おっと。てめえ、何突っ立ってやがる。まあまあいいじゃねえ。俺は今日はもう人を殴る気分じゃねえんだ。さっき殴り疲れちまった。You couldn't do shit to me even if you wanted to. それに俺って器が広いからよ。見逃してやるよ兄ちゃん。金持ち喧嘩せずって言うしな。And I'm starving.怖い顔した兄ちゃんだな。じゃあな。もう二度と俺の前に立つんじゃねえぞ。おい、行こうぜ。はい。I would intentionally stand. Let me go intentionally stand in his way. Who the hell was that? His little pet called him the Leisure King with a straight face. They definitely mentioned Yamanoi, though. And I don't like what I heard. I'll need to check up on him right away. Yamanoi-san.おい、しっかりしろ。キリュウさん、お願いしていた仕事片付きましたか？ ああ、そんなことより大丈夫か？病院へ行くか？いえ、大丈夫です。過ぎたビルまでよろしいですか？わかった。すみませんね。ありがとうございました。戦友屋の件も無事片付けてくれたみたいで。いや、それは別に構わん。それより大丈夫なのか？ええ、おかげさまで。大した傷じゃないですよ。あいててて。しかし、一体どうしたというんだ？ He got no way the Leisure King. 実は、うちを潰そうとしている連中がいましてね。そいつらの要求を断り続けていたらやられちゃって。あんたを潰そうとしている連中？もしかして娯楽王とかなんとかいうやつらか？え、キリュウさん、どうしてそれを？さっき向かう途中で絡まれてな。山の井を消すだの殴っただの物騒なことを言っていたから、もしやと思ったんだ。そうですか。一体何なんだあの娯楽王ってのは？娯楽王？パチンコ経営をはじめとした娯楽産業で成り上がった億万長者です。ファイブビリオネアの一人と言われています。ファイブビリオネア？今、カムロ町で最も多くの金を動かしていると言われる五輪の億万長者の総称です。娯楽王の他にも風俗王、電脳王、賭博王、芸能王と呼ばれる億万長者たちがカムロ町の物件に次々と手をつけ始めているんです。その圧倒的な資金力と金をばらまいて従えた悪い連中たちを使った圧力と暴力でね。そんな奴らがいたのか、知らなかった。彼ら5人はカムロ町を5つのエリアに分け、それぞれを自分のものにしようとしています。うちに目をつけている娯楽王はその中の一つであるこの天下一通りエリアを手に入れようとしているというわけです。
私も多少ですが、この辺りの有力な物件を所有していますから、娯楽王はそれを狙って私を。なるほどな。奴らを狙いはあんた自身ではなく、あんたの所有する物件ということか。しかし、なぜ連中はそんなに物件を欲しがる。Extort money from the people。つまるところ、金儲けです。マネーゲームを楽しむためですよ。現在の異常なまでの景気で、物件や土地は転がせば転がすだけ金が儲かる。まさに、うちでの小槌です。東洋一の歓楽街、カムロ町の物件は特にね。彼らはゲームで大いに力を発揮してくれる、そんな優秀な駒を何としても手に入れたい。物件を駒扱いか。だがその駒には、懸命に働いている奴らや、平和に暮らしている奴らがいるわけだ。What do they care? もちろん。だが、彼らは自分たちの儲けばかりを考えて、そこで生きる人々や、カモロ町という町のことを一切考えていない。彼らのマネーゲームに巻き込まれて、悲惨な目に遭っている人たちがすでに大勢いる。私は何とかしてそれを食い止めたい。この異常な景気で、日本は豊かになったように見える。だがいつかはこの景気の波にも終わりが来ると私は思っている。その時、カムロ町はこのままマネーゲームで引っかき回され続ければ、雑草一本生えない荒れ地になってしまいかねない、うん、私も長くこの町と共に生きてきた男、カムロ町が大好きだ。だからこの町をそんなことにはさせたくない。そのために抗ってきたんですが、さすがにこの老体には荷が重すぎたようだ。もう限界ですかな。そう言わずにもう少し頑張れないのか。そんな奴らの金遊びのためにカムロ町を荒らされるなんて。たまらない。もちろん、私もカムロ町をあいつらから奪い返して、昔の健全な状態に戻したいという思いはある。だが、ファイブビリオネアには膨大な金があるし、暴力に訴えかけることもできる。この老体にはそれがない。くそ、なんとかならんもんなのか。How about we just out real estate them? 一つだけ方法があります。なんだ、それは。キリュウさん、あなただ。Oh, that's tender. 何？あなたには奴らに対抗できる腕力も。悪い奴らを許さない正義感も、揉め事を解決する力もある。Oh yeah, let me do it. も私が手に負えなかったところをあなたはすぐに解決してくれた。そんなあなたがこの事務所を継いでくれれば、もしかしたら彼らに一矢報いることができるかもしれない。何言ってんだ。買いかぶりすぎだ。俺には経営能力もなければ経験もない。誰でも最初はそうです。難しく考えないでいい。私もあなたにお願いする以上、できる限りの協力はさせてもらうつもりです。ご安心を。それに、この任務は、不動産のいろはを学ぶ上でも、きっといい経験になると思いますよ。別に失敗しても構いません。どうせ、遅かれ早かれ、このまま行けばこの事務所は潰れてしまう運命だ。しかし、別に俺じゃなくても、他に適任そうな奴がいるんじゃないか？なかなか桐生さんほどの男はいないと思うがね。それに、私はあなたを信頼しているんですよ。あなたが思っている以上にね。なぜだ？桐生さん、あなた、風間慎太郎という男を知っているね。え？あなたは風間さんが経営する施設の出だそうですね。つまり彼はあなたにとって育ての親だ。This old man knows a lot. 堂島組の若衆として杯を受けた今も
その恩を忘れず。This old man knows a very much。親として慕い続けている。ハンター。一体どうしてそれを。誰か信頼できる人間はいないかと探す私に、あなたを推薦してくれたんですよ。立花さんが。立花が。ええ。くれぐれも内密にと念を押された上で、あなたのことをいろいろ。Doesn't sound like it's confidential because you just told me you know。ということはつまり、さっきの話は全部立花も承知の上ってことか。ええ、立花さんもあなたがこの仕事を継ぐにふさわしい人物だと思っているんでしょう。あんた、風間のおやすさんのことを知っているような口ぶりだが、どういう関係なんだ。Does he own? Did he own the orphanage? 詳しくは言えないが、一つだけ言えるとしたら、風間さんは私がこの世で最も信頼している男だということです。そんな風間さんを慕う昔の彼にそっくりのギラギラとしたしかし綺麗な目をしている男になら、私のすべてを託してみてもいいかなと思いましてね。お願いできませんか、キリュウさん。今のカムロ町にはあなたのような男が必要なんです。わかった。そこまで言うなら。あ、excuse me。勉強のつもりでやらせてもらおう。失敗しても恨みっこなしだぜ。もちろん、一つよろしくお願いしますよ、キリオさん。Right, no time like the present. Let's get you up to speed on the basics of our business. But, It's a bit distracting with the place in such shambles. I'll call my secretary to help me straighten up. Secretary? Didn't know you had one. Oh, yes. I'll introduce you later. She's quite the charmer, and I think you'll agree, Kiryu-san. So, can I ask you to step out for a bit while I get the office put together? It shouldn't take long. All right. Domino is cleaning up his office. I should go for a stroll and then check back in later. We should call it here for now. Till next time, everybody.